5分でわかる比叡山焼き討ち。4. 信長だけではなく、義景も焦っていました。季節は間もなく冬本番。そして義景の領地越前の国は雪国。つまり、このままだと越前の国に帰れなくなる可能性があったのです。このことを察してなのか、このままでは拉致が開かないと思った信長は動きます。11月28日、将軍足利義昭と関白二条晴義を動かして和睦を試みたのです。義景にとって都合がいい出来事です。義景の相方、浅井長政はもしかしたら信長と一戦交えたかったのかもしれません。ですが将軍と関白の命となっては、逆らうことはできません。こうして両者は応じて、12月13日に和睦が成立しました。両軍はそれぞれ数日以内に撤退しました。